子供2人、拷問受けて死亡。戦争犯罪追及へウクライナと EU が捜査チーム。ロシア軍が撤退したウクライナの首都キーウ、キエフ、近郊ブチャで多数の民間人の遺体が見つかった問題で、キーウ周辺や東部スムイ州など他の地域でも、民間人の被害が次々と明らかになってきた。戦争犯罪の責任追及に向け、ウクライナ政府と欧州連合、EU は4日、合同捜査チームを作ることで合意した。ウクライナ最高会議、国会、の人権オンブズマンは5日、キーウ近郊イルピンでも2日、性的暴行や拷問を受けたとみられる10歳未満の子供2人が死亡しているのが確認されたことを明らかにした。このほか、ロシア軍が拠点としていたキーウ州のキャンプ施設では、後ろ手に縛られ5人が死んでいた、4人は後頭部を撃たれ、1人は頭蓋骨が折れていたという、東部スムイ州でもロ軍の駐留地周辺で、拷問の末に殺害された民間人3人の遺体が見つかった。ウクライナのウォロディミル・ゼレンスキー大統領は5日のビデオ演説で、ブチャだけでロ軍に殺害、拷問された市民が300人超となり、同じくキーウ近郊にある人口約1万2000人のボロディアンカの方が、被害者数は多い可能性がある、と語った。ウクライナ国防省は4日、ブチャで、戦争犯罪に直接関与した。とするロシア軍兵士約2000人の名簿をホームページ上に公開した。また、ウクライナ政府は、EU と合同捜査チームを作ることで合意したことを明らかにした。EU は複数の加盟国の検察官らを現地に派遣し、ウクライナ当局の捜査を支援する。これに対し、ロシア国防省は5日、ウクライナ軍がスムイ州などで、戦争犯罪を作り上げるために、映像の撮影を行ったとの情報がある、と発表し、関与を改めて否定した。民間人の虐殺疑惑は停戦協議にも影響する可能性がある。4日にオンライン形式で予定されていた停戦協議について、双方は実施を発表していない。一方、ロ軍は東部や南部への攻撃を強め、南部ミコライウでは4日から5日にかけて病院や学校などの民間施設が集中的に攻撃を受けた。東部ハルキウ、ハリコフ、市には砲撃などが50回以上あり6人が死亡した。ジェイク・サリバン、米国家安全保障担当大統領補佐官は4日の記者会見で、ロシアの侵攻作戦に関し、当初はウクライナのほぼ全土が標的だったが、東部と、南部の一部に戦力を集中する戦略に切り替えた、との見方を示した。サリバン氏は東部での戦闘が、数ヶ月か、それよりも長い期間にもなり得る、と語った。一方、ロシア軍が1ヶ月以上包囲し、激しい市街戦が続く南東部マリウポリで、住民の退避作業を支援している赤十字国際委員会、ICRC のメンバーが、ロシア側に一時拘束されていたことも明らかになった。